え小江戸ビジョンをご覧の皆さん、こんにちは。埼玉県埼玉市出身のシンガーソングライタールアです。ピアノ弾き語りで全国、歌いながら生きているんですけれども、私は埼玉を盛り上げたいということで、この川越にも上陸しました。現在浦和のレッツウェーブでもパーソナリティをやっております。定期的に川越にも歌いに来ますので、どうぞ応援の方よろしくお願いします。盛り上げていこう川越。メンバー小江戸ライブビジョンをご覧の皆様、水色の赤のギターボーカル斉藤です。本来水色の赤はギターボーカルとドラムの2人組なんですけど、本日はギターボーカルの私斉藤貴博だけこの場で歌わせていただきます。水色の赤はフルアルバムクリアというアルバムを今発売しておりまして、 iTunes 等で配信されていますので、ぜひよろしくお願いします。もう恐れないから、このまま消えないでいて、随分と自分がやってたけど、僕の中で一番輝いているさをまだ諦められないんだ。小江戸ライブビジョンをご覧の皆様、こんにちは。東松山市でベリーダンスを教えています。私たちはアルシアーラという教室の者たちです。今日はクレアパークで踊らせていただきます。皆さんよかったらぜひベリーダンス一緒に踊りませんか？何かお待ちしていますお待ちしてます。叶うんです。私もね、実際に28歳で初めて社長になって、はい、まあ、次から次とチャレンジしてきて、はい、今やね、ジョイグループというお店が20何店舗、大きなビルが13店舗、それだけ持てるようになりました。素晴らしい。そこまで来たんですから、やはり夢を叶えることは私以外の人でも、思いを込めれば思いは必ずそのように人生はなります。素晴らしいです。小江戸ライブビジョンをご覧の皆様、川越出身のウクレレ奏者でシンガーソングライターの稲葉と言います。稲葉和義と言います。川越はですね、生まれも川越ですし、育ちも川越、高校も川越ですね。ウクレレ奏者としてはただ足立区で教えてるんで、よかったらウクレレ教室やってきてください。ライブビジョンの皆様こんにちは。川越に住んで10年目になります福田敦也と言います。クリアパークはですね、やっぱ川越に住んで、結構通る道なんですけど、ここで野外で歌えて嬉しく思います。またご夫婦ユニット福めめというのでも活動しておりまして、その2週間後にまた出演しますんで、皆さんよろしくお願いします。
さん、はじめまして。小江戸ライブビジョンをご覧の皆さん、ジャンボリー鶴田と申します。よろしくお願いいたします。私、坂戸出身でございまして、川越といえば、最初の大都会でございました。この憧れの土地にですね、ライブをやらせていただくことができてとても嬉しく思います。これからもいろんな機会で皆さんとお会いできますことを楽しみにしておりますので、今後ともよろしくお願いします。 See you。ご覧になっていらっしゃる皆様、こんにちは。タオンです。タオンはご当地ソング歌手ということで、埼玉県63市町村の全曲を作ってまいります。これからも応援よろしくお願いいたします。そしてこちらクレアパーク、とても素敵な場所です。ぜひ皆様クレアパークにお立ち寄りください。ここに来ると錆びついた心が回り出すよ。射的のようちゃんです。クレアモールのクレアパークで射的のイベントをよくやってますので、ぜひやりに来てください。結構落としやすくしてますので、今復興ですので頑張ります。ライブビジョンを見てる皆様、サツコーヒースタンドの村中です。当店は蒙古タンメン中本さんのすぐ隣にあります。エスプレッソやアイスコーヒー、ホットコーヒー、他にもスイーツいろいろあるので、よかったら来てください。はい、ライブビジョンをご覧の皆様、バーマグネットです。バーステラです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。東口と本川越でお店を構えております。お酒とフードがメインでやっております。洋食メインでやってるので、よかったら来てください。洋食、中華です。よろしくお願いいたします。待ってます。ご来店お待ちしてます。小江戸ライブビジョンを見ている皆様、入間市から入間市の奉仕園製茶工場の奉仕務と申します。このお茶が、私が作りました。間違いありませんので、ぜひお買い上げください。以上です。小江戸ライブビジョンご覧の皆様、こんにちは。三島屋です。ソースなしでも美味しいたこ焼きを、来月のクレアパークで発売いたしますので、どうぞよろしくお願いします。Oh!